まんじゅうフェッショナル、今回のゲストはランドセルマスター、霊夢さんです。よろしくお願いします。はい、よろしく。小さな工場で、今なお手作りのランドセルを作っているそうですが、霊夢さんにとってプロフェッショナルとは？その質問まだ早くない？おや、どうかなさいましたか？なさいましたよ。どうかなさいまくりですよ。どうかなさったついでに、本編に参りましょう。ついでって便利な言葉ですね。ということで今回解説するオブジェクトはこの方です。友達100人できるかな？ランドセルです。特別収容プロトコル SCP-505-KO に対する特別な収容手順は必要とされません。現在は大ピー基地の D クラス職員用食品調理室で使用されています。ランドセルを何に使うのでしょうか？圧力で肉の繊維が柔らかくなったりするの？グラタンまみれのおじさんとか作れる？まあ、その答えは記事の続きでわかるでしょう。オブジェクトの説明。SCP-505-KO は、その構造自体はごく普通のランドセル。しかしパカッと開いて、カバンの底を見てみると、なぜか大量の血液が付着しております。はい、雲行きが怪しいですね。しかもおかしな点はそれだけではありません。閉じたランドセルを逆さにしてみると、あら不思議、蓋が自然に開き、中から切断された人体が降り注ぐではありませんか。いや降り注ぐなやそんなもん。この人体、部位によって持ち主が異なり、未成年の男女のものであることが DNA 鑑定で判明。7回分の実験で、人間1人分が完成します。デアゴスティーニみたいですね、と。冗談はマイケルだけにしておいて、このランドセルからこんにちはした人体、なぜか腐敗が進んでいません。テロメア分析をしても、未成年のフレッシュミートだよ、という内容の結果が出ているんです。謎ですね。そんな血塗られたランドセル、2000ポチョポチョ年に日本国内で発生した、児童誘拐殺人事件の現場で発見、回収されました。オーフ、その児童たちの肉でございましたか。ちなみに出てくる肉、おそらく限りがないと思われ、被害者の肉にしても、なんでそんな永久お肉な仕様なのかは不明。さて、この永久お肉仕様に関するホイに参りましょう。ホイ、SCP-505-KO に関する提案。SCP-505-KO を財団業務に役立てる素晴らしい手段を考案したため、この文章を作成している次第です。オブジェクトを回転装置に吊るして回し続けることで、無限の動物性タンパク質供給を受けることができるのではないでしょうか。これを用いれば、D クラス職員維持のためのコストを大幅に削減できるはずです。こいつやべえな、人肉食わすの？D クラスに？そうか。だから冒頭で調理室が出てきたわけね。でもこんな提案、さすがに承認されないでしょうよ。提案を承認する。承認するんかーい。するけども、するけどもだね君。さすがに君はアウトよ。後で各種記憶処理かぶっこ。5本5本、ターミネートだよ。わかったねエンジニア君。ランドセルより財団の方が怖いわ。ということで今回の解説はおしまいです。もしよかったらチャンネル登録、コメント等々よろしくお願いします。それではまた次回、ラッキーバナナー。